はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロサクセススペシャル、今回は強化街道高校サクチャレ用のデッキでちょっとやっていこうと思います。まあ、今のところの、投手用のデッキですね。まずは特攻関係から、特攻の3が、うなごろうくん PSR プラゴをお借りして、川瀬ちゃん、むっちゃん、この3人が特攻3ですね。で、次特攻2が、まとも、かおるちゃん、ルナちゃんというところになります。であとは得意練習、急速うなごろうくん、コントロール川瀬ちゃん、変化球肩まとも、精神でカオルちゃんというところで、これで5種類ですね。であとは、得意練習持ちがないキャラクターを2人入れると、最大でつくんですけれども、ちょっとデッキ的に無理なのでむっちゃんを入れて、まあ、本当はねルナちゃん枠を特攻さんのココロちゃんっていうのも、まあ、ありだとは思うんですけれども、ちょっと俺はセーラーココロちゃん持ってないので、まあ変化球をね重ねて今回は練習で経験点を稼いでいくという編成になってます。まあルナちゃん SR プラゴなんでね、解放ボーナスもつくので、ルナちゃんを選択してますというところになります。まあ、これでどこまで点が伸びるかというところですね。まあ、あとは強化解答なんでね、例によって2球種、まあ、いつもなんか2球種って言っちゃうんだけど、2種類目が何なのか、コントロール、守備、球速、まあ、まともはねちょっと、もともと2種類持ってるキャラなので、川瀬ちゃんがメンタルか、川瀬ちゃんのメンタルね結構いいんだよね。じゃあ練習的にはルナちゃんの評価上げていくか。まずはイベント召喚のために、これで、むっちゃんが来て体力も回復してくれると。まともどうしようかな、ポーカーフェイスだからな、別にって関係な感じなんだよね。ちょっとむっちゃんの評価も上げつつ、絆が発生すればねタッグのポイントが上がりやすくなるんで、この2人をまずは中心的に上げていくか。と言ってもルナちゃん自体は割と早めに告白には乗るからな。まあ、ルナちゃんをね入れることによってクリスマスの経験点も取れると。いやーいいね、全然体力減らねえわ、全然体力減らずに練習ができる。とはいえここは単独だからな、ここにしよう。まあ、ヒカルくんよりはむっちゃんの方がサクチャレには向いてると思います。監督評価も上げとくか。で完全にポイントなんで、序盤はね3回練習を無理やり組んでいくっていうのもありだと思うんですよね。まあ、3回練習を組みながらみんなの評価を上げていくと。でここどうしようかな、笑いにしよう。まあ少しでもコツをつかんでコツを潰していく。で変化球は進化を覚えてるのか、すでに変化球ポイント10しかない。まあいっか、ちょうどいいちょうどいい、うん、ここにしよう。さてまずはだよね、逆襲の市原、ここは勝つ。と言っても逆襲の市原は基本的に金徳の復活なんで、負けても経験点にはそう影響ないのかな、勝ってもそんなに経験点がバカバカもらえる感じではなかったと思って。コントロール悪っ、すっげえ不安だな。どうけ内野安打打たれた。ちょっと経験点を見てみよう、負けた時。あれなんかのごろうくんが来た。いや全然ダメだ、全然経験点もらえねえわ。まあ、ただやめない、もうめんどくさいから。一応むっちゃんとチームメイト評価は上がるんで、まあ、先に3回練習起こしておきますか。普通にコーチ、どうしようかな、またコントロール上げていくか。まあ、一応乗ったは乗ったんだよね。川瀬ちゃんが一応ピンショポイントイベントでくれるからね。で絆、絆は回復しないっけ、ディクディク回復しない。
あ、これ回復しよう。もうとにかく回復、体力がないときはちょっと見る。あー悪くないね。どうしようかな。3回無理やり狙うっていうのもな。70、いやここだな。まともはやっぱ経験点悪くないよね。内角3でどんどん潰していこう。取ったらで普通のコツ、むっちゃいるからここ一応で回復してもらっていいね。で3回練習できるか体力的に。いや諦めるのは早い。どう、おコツもある。ルナちゃん臨床ポイントがないからな、打球反応は取れないね。キューパーやろでブレイクスルーがたまったか。臨床くれた。縄跳びこれがいまいちよくわかんないんだよな。まあいいや普通にしよう。伝線する投資、まあ、これは普通に、止めよう。どう、あれこれどっちが何だか安定してるんだっけ。ゲッ敏捷ポイント超くれた。なんかこっちが安定じゃないっぽいな。あむっちゃんがいいか乗ってるね。いやただここはあでもワンタック人がいるからそれなりにくれんのか。100、あいや200以上もらえんな。ここだな。でちょっと体力減ってるんで、ま進めていきますか。うろつきをじれったい2人。これ何がいいの、経験点的な話をすると。素直に誘ってみよう。体力がめちゃくちゃ回復した。なんかあれだよね、彼女がいるかどうかによってもちょっと違うんだっけ。一番下って敏捷ポイントはもう全然大丈夫だな。変化球ちょっと見よう。いやこれはやるでしょう。潰さなきゃいけないのは打球反応も2でいいや。じゃあ投手か。試合をやる上でね、ちょっと待って、ルナちゃん勝ち運食える可能性があるからな。てかルナちゃん告白まだ来てない、もしやもしやもしやの。うん、まあまあまあポイントをくれる分には全然今回は悪くはない。あれここでさらに必勝ポイントくれんだっけ。うーんメンタルか、悪くないけどな。むっちゃんいるな、ちょっとやろう。回復してくれ。最悪カロリーバックって3回やる。でこいつのイベントなんだよ問題は。ジャイロとか絶対無理でしょう。経験点になるの、いや安定させていこう。どっちがいい、伸びにしよう。かなりくれんのか。 17% ちょっと 17% は怖いからな。カロリー食って、あれちょっと待って、もう一個食うとこだった。でルナちゃん、ルナちゃんどうしようかな。根性、根性か。163結構重いよな。試合用にね基礎能力も上げとかないといけないから、そこがちょっと悩むとこなんだよね。今じゃ3で取ろう。でこれは回復っていうのもありはありだけど、ちょっと経験点をもらいに行こう。精神いっぱいくれんね。よしこれはもう普通に終わらせよう。いいね、経験点的には悪くない。コーチがいる。えこれもしやトリプル、一般人が絡んでるけどトリプルプラスコーチがいるな。よしブレイクする。からのからの川瀬ちゃん、なんだっけコツがわからん。根性、あ根性内角低めか。低め直撮りしていいなこれ。低め直撮りからの根性で内角は取ったよね。よし
キーンと。あと監督評価全然上がってねえな。またどうする。最大値は上げておきたいんだよね。最大値にしよう。でそこからの今回は、いやーコントロールゲこいつらよく来るな。まあいいや、ちょっとここは遊びに行きます。遊びで回復をさせる。いやいいね、回復量が半端ないわ。ここでも回復してくれた。で何をやっていく。悪くない。いやむっちゃん働いてんな今回。いやここもでもダブルタックか。100だったら体力を減らさずにここだな。少しコントロール振りますか。これは火をつけよう。で大変だったね、経験点。溢れる溢れる、技術が溢れる。まあ、C やればいいでしょう。であと進化5で変化球がダブルで、ルナちゃんを入れてるんで、あ入れてるんでって言って、あれだ告白してねえや、一人だ。マジか。まあいいや、ちょっと本番で告白が来てくれればそれでよし。ちょっと3回狙おう。次回復するんで初詣で、で全部やっちゃうともう3回練習は起きないんで、一応そこら辺はちゃんと把握しておこう。こいつはね普通に別でくれるっていうところがまあいいよね。ここか。いや監督許可もちょっと上げつつ、今回は3回練習を狙っていきますか。これ何がいいの。打撃にしよう。ミートが上がるかな、なんとなく。あーまともかー。ほい今95大丈夫だな。これ試合やって、俺ポーカーフェイスよりね闘志が欲しいんだよね。てかルナちゃん全然イベント起きてないな。で3回狙えんなこれ。あと誰、まだノゴロウくんとかだってやってないよね。失敗した。別にいいけど、なんなのこのまともくんは。いやこれはもう3回だな。でまた例によってうろついて体力を回復させて合宿に臨もう。これどっちがいい、やらない。人気者がもらえない代わりになんかもらえるっていう感じにならないのかな。少しまたちょっと調整する。球速144、スタミナは C くらいにしとくか。まあ、トシ君がいるからね、多分スタミナね D とかでもね全然やっていけると思うんだよね。あでも復活がないのか。復活があればスタミナは D で OK。 復活がないからスタミナはまあ C くらいまで上げておく必要はあるか。進化いや7にしようからの遊ぶ。でルナちゃんはデート4回しないとエピローグ経験ポイント最大でくんないんだっけ。げっやる気が下がるんだ。ひでえ。どうするどうするどうする。なんかこれといっていいのがないな。いいやちょっとこれやって回復してもらって、いいね。で温存してこれね継続するんだよね。1か。いややっちゃおう。あこんげいや終わった。これ合宿前のさサボり癖はないわ。合宿前のサボり癖はガチできつい。一応やろう、いけるとこまで行こう。
いやこれやりたい。あ待って、これも悪くない。いやむっちゃん今回すげえ働いてくれたのにな。働いてる働いてくれてます。あーしかもここ回復してくれんだ、超ありがたい。石ころかい。メンタル挟むか。いやここもいいな、やろう、攻める。さあそして最後ブレイクスルー、最悪使う。おーこれはやって、ブレイクスルーってサボるの？ちなみにそこだけ知りたい。いいや、ブレイクスルー使って、一応サボってないな。で回復してくれて、ブレイクスルー使ったから回復ありなんだけど、ちょっと通院したい、通院したいから経験点を狙う。おお3回目これだけやるか、これだけやろう、これだけやる。で誰、おお野呂くんか。あれあとやってないのか分からん。薬師寺とかだとね体力回復系だからね。いやもうここはお出かけします、通院。最近よくサボり癖になってんな。あ一応体力回復できるのか。おしかもいい感じに流れてった。ここはのごろくん、のごろくんだな。コツをゲ、伸びコツくれた、5だ。でまたコントロール、すげえコントロールきてんな。なんだかんだで上がってる。で伸びってどんくらい取れる、ほいほい。あいいね、5になればまあまあまあやっぱ安いわ。俺のコントロールを見ろスカウトさん。10年に1人、これが俺の実力よ。そして川瀬ちゃん、てかルナちゃん、ルナちゃんは君そんなに俺のことが嫌いかい。ほい、いやこれいけるよ、よく打てたなあいつ、やるよるわい。で、まあ、メンタルやってだな、メンタルやってこれってブレイクスルー溜まってるっしょ多分。溜まってるね、よしここでやろう。またコントロールにいるな、これコントロールだな。ほい、てかルナちゃんマジで来ないよ。そうこれも何気にね悪くないんだよね。でここはリリーフにならないとちょっと試合に出れない可能性があるんで、やっていきましょう。ピンチで変化球もうちょっと貯めてからだ。てかコントロールが、ちょこれマジで技術すげえな今回。特にコンコツとかないのに、しかも球速アピールできてるからね。どう出た、ちょっとわかんねえ、出たっぽい。なんか名前がなんか大足みたいなやつがいたから、俺名前何出たよね。まあいいよこれも別に、そうだよね大足だよね、さっき見たもんそれっぽい名前。あメンタルでも普通の人か。ゲここ何、ダブルか、不採タックか、いいな。ただ俺はちょっと回復をしなければいけない。3回目も回復する？いいね、回復量がいいね、経験点も悪くないわ3回目。ルナ、お前何してんだ？しかも働く。いいね回復、これはほんといいわ、イケてるっしょ。おいルナお前なんだよ。イケてんだぞ俺は。こんなイケてる男をほっとくのか。
早く告白しろよあいつ、何してんだよ。あ、しかもこれあったんだまだ。ダメ、無理やりやる必要ないんで。いやー働くね、働くけど100ポイントか。3回、残ってんのは、そう残ってんのこれだけだよね。あと多分、あれカオスちゃん来た、来た、カオスちゃんの方じゃなくて告白がようやく来たってことね。カオスちゃんやったっけ今回。カオルちゃんとノゴロ君とカオスちゃん入れてるからね、結構多いんだよね。いや働くわ。あーでもこっちもいい、3人か。ちょ待って、技術ガチで溢れるんだけど、どうする。野手弾道上げよう、ミート上げよう、ミート E、 パワーいけんじゃねえか。自分で打とう、俺も打つ、いいいい。で弾道3 なんかよくわかんねえ、いいよ。どっちだ、筋力だな、溢れそうで。108200、ちょっと経験点的にはでもこっちの方が多いのか。じゃあこっちミート上げよう。ルナをどうするかだな。もうブレイクスルーは溜まっていらっしゃるのか。ここは変化球かお一人。ジャストフィットは無理やり取る必要はないんで、ルナってほっとくとどうなんの。そう一応ね前4なんだよね、まあ、だからちょっとルナの告白がね来なかったっていうのはねしょうがないはしょうがない。で守備ダブルタック守備になってんな。いやもうルナほっとこうあいつ、もう俺の良さがねわからないようなやつにはねほっとくしかない。で技術が異常だな。さあもちろんこっから先は全部サクッといきましょう。サクッと997とかちょっと待って、ピンちゃんにしてさ、なんか俺が来ても打てるみたいな、なんかそんな感じにしようかな。ちょっと待って、 C あればいいでしょ。 C あればでパワー D で変化球ポイントが全然ないのか。で2球種ねえじゃん、カーブにしとこう。超スローボールはいらない。で球速だってもう150超えてるからいいでしょう、さすがにいいでしょう。対左ちょっと取っとこう、直撮りしよう。クイック取れんな、牽制投手欲しいんだよね。結構威圧感をね持ってるやつが、そうだカオルちゃんいるから復活があったんだ。変化球がない、ちょっと次復活取ろう。バント封じ、うっとうしいやつがいるとあれだから取っとこう。形勢逆転か、そういえばそんなもんあったね。形勢逆転があれば、え何、俺がサクッとで抑えれば次形勢逆転とかになるのかな。カーブってどんくらい曲がるの、2で。まあまあまあか、これ急速アピールでいいな。コントロールアピールできて、これだけコントロールがあると絶対溢れるわ。え溢れる編成になってる。あまともがいるからか、やっぱまともがいるから技術稼げるんだな。その代わりちょっとやっぱり変化球ポイントが少ない、まあ、それはそれでしょうがないです、としょうがないです。どうしよう、やっぱデートする。2回目が体力を大量に回復するから、ちょっとルナまずは経験点をくれ。もう初回から結構経験点くれっかね。よしで一応メンタルを見るけどいないから体力を回復させる。どこまで回復する。うわ90とか
こいつマジでどんだけ回復すんの。ピンちゃんにしようかな。ちょっと甲子園に行ったらピンちゃんにしよう。お待たせいたしました。やっぱ点は取ってくれんね。シンカーってなんか走られてるこいつ。トシ君阻止できなかったのか。投げました。アウトコース低め、見逃し三振。第9投げました、打ちました。おお、危ねえ。シンカー決まってストライク。これで追い込みました。投げました、一球外した。ボール投げた、打った。ファースト右横のフライになりました。取りました。ノーアウト。走られてんな。なんでこんな走られるんだ。トシ君の実力を持って人を走られるか。ハードラックぶつけようかな。そうなってる。おい、ここは確実に。これならこいつらハードラックばっかだな。うん、無理か。草の、うん、ダメだ。ちょっと意外にやばいぞこれ。よしよしよし。このさ、三塁に出られるっていうのは謎なんだよな、毎回毎回。広角打法競争心。投げました、空振り三振。ランナー2人を置いて迎えるバッターは何。まあでも B あってまだスタミナこんだけ残ってるからね。トシ君様様だよな。ワンナウト出た、1、3塁。ワンナウトランナー1塁3塁という場面で堀口。シンターは空振り。もうちょっとなんか途中経過を見てえな。なんでこういう状況に陥ったのか。ゲイって入ったよ。1点返しました。街道なおもピンチが続きます。2球目ストレーク。三振をさらばだ。ちょっと甲子園ピンチャンでいこう。怖え。さてちょっと復活を取りますか。じゃあ試合が始まる前に、これいいね。やっぱまともの技術ボーナスが乗ってるんだな。さてちょっとまずは復活を取って3手つかめたんだ。形勢逆転も取ろう。筋力が少しないのか。筋力でパワーを上げたかったんだけどな、俺的には。コーチ、いや悪くね。いやここ悪くね。むっちゃんいいね。さすがに、さすがに甲子園に来るともう回復してくんないよね。ピンちゃんでいきましょう。でカーブ上げられな。3。技術だけ異常に余ってる。まあ、俺もホームラン打てるでしょ。だってこの能力値だったら。さて来たよ、来たよ、俺の出番。ほら来た。いや無理か、ちょっと届かねえか。いや D はちょっと厳しい。パワーヒッターがないと D は厳しいけど、自分でもぎ取った1点。さらにここからつなげる。最悪犠牲フライ。ゲ走ってくんなかった。ランナーは二塁三塁変わりません。だって草野のさ、パワー D でも持ってけるんだよ。第2球投げました。渾身のストレート空振り。ちょっとまさかど真ん中のストレート投げてくるとは思わなかったから。第4球を投げた。ダメだ、やっぱ草野は草野しかなかった。さあ俺が取ったこの1点。おおおおお、危ねえ危ねえ危ねえ。怖え。ちょっと危ねえ。抑えれば大丈夫。走ってきやがった。やっぱすげえ走られるな。よし150キロ。伸びもあるんだよ俺だって。さてそう、まともがいるんだ。ぽいけ。ギリギリ届かねえ。ギリギリでもないけど、でまともがいるってことはまずショートは鉄壁でしょ。ショート鉄壁で打撃もかなり強化されてるんだっけ。
ゴールでも落ちた。まあいいや。薬師寺ナイスバッティングです。初安打。こいつもパワー C あんのか。第2球うわ振り遅れた。しかしいいね。ノーアウト出た。ノーアウト。ノーアウトランナー一塁三塁という場面。低めボール。まあしょうがない。今のはもうしょうがないよ本当に。稲垣くん。ミートで持ってく。稲垣。あもう湯葉に変わってるわ。おお走るね。アウトになってるし。誰今走ったやつ。薬師寺も強いしね普通に。さて、まあ、1点はしょうがないよさっきの。アベレージヒッター流し打ちのキャラか。やだな。いやさすがトシよ。スタミナがマジで減らないこいつ。危ねえな。友沢何やってんだお前。信頼して友沢はお前を入れてんのに。投げました。決まったストライク。これで追い込みました。鉄川。打った三遊間。打撃能力はまあそこまででもないな。勝利目前。バッターは7番小立。小立はパワーがない。ミートは高いけど。投げました。これは引っ掛けた。いいね。動きがいいね。やっぱり友沢。早い。さてそこから眉村とか言って影薄いな。よくよく考えたらいいね。サイタックがいる。これはポンしよう。よし筋力アップ。ゲブンブだ。超やだ。ピンちゃんでいくか。出よ出よ。何をするかっていうとパワーを C に持っていく。これでいいでしょう。 CC あればまあ持っていけるでしょう。次っていやもうカロリーバー使っちゃおう。俺もちょっとホームラン打ちたいよ甲子園で。お待たせいたしました。ノーアウト。ノーアウトって打ちじゃなかった。キャッ古田がいきなり打たれた。だからブンブは嫌なんだよ本当に。ここはなんとか追いつきたい。ワンアウトランナー一塁二塁という場面で小畑。古市もさ基本変化球キャラだからさ打ちづらいんだよね。今季は3球目投げました。外のボール球2塁フォースアウト。アウト。街道追加点のピンチを迎えました。何なんだよ一体。1塁2塁という場面で篠田。第1打席はライトフライに倒れています。さあ4球目低めに集めていこう。さあ一応低めもある。コントロールはいいからね。空振り三振。低めの変化球です。街道ここはなんとか打ちたい。さてトッシー2アウトランナー1塁2塁という場面で佐藤。第1打席はセカンドフライに形勢逆転が発動している。あれ。ツーアウトランナー二塁三塁に変わります。なんだこいつは。外してくるか。外してくるね。それそうでしょ。ただ4番友沢でしょ。やる気がない。最初のバッターボックスはショートゴロに倒れています。しかしここでさあ次の投球どうだ。切れたか。第3球見送ってボール。いやーダメだ。マジフォークやだ。来た俺の出番だ。点は自分で取り戻す。それが俺の信条だ。マキシュート。ほんとストレート投げないよねこいつら。何なの。いやフォークだよ。9番俺9番じゃなかったんだ。さすがに打撃がそれなりにできるからな。しかしまだチャンスは残ってる。まず1点からの草野か。これはもうアベレージヒッターでいこう。ゲーすげえ。みんなチャンスをさ作ってくれてるけどことごとく潰してるよな。このさブンブのさストレートを投げなさ具合は何なの本当に。いいね。
点入れてくれた。薬師寺6番まで来ちゃったか。ツーアウトランナー一塁二塁という場面で薬師寺、球速は遅いんだけどさ、こいつ速い、142ある。変化球の変化量も高いんだよね。なんだこいつ。え、こいつ何、気分屋変わってんだけど。よし、調子良くなった。おお、抜けたね。前進守備だった外野。いや、ミート打ちって結構苦手なんだよね。なんかね、正面に飛んじゃうんだよね。初球外れても、第2球、もう第3球を投げた。オッケー、ストレート投げてきた。あとは市原になった。なんで市原なの、よりによってなんで市原なの。一発目を持ってるし、あとは俺がと。オッケー、いきなり2人でしょ。お前も帰ろ。絶対緩急持ってる。第3球をフォークで攻める。よし、 OK、 さすがトッシー。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。宇宙監督何考えてんの、追い込んでから第3球マジで。ほら打たれたよ。ここは慎重にボールを取りました。これでツーアウト、ランナーは一塁変わりません。発病ってさ、永遠に発動してんだな。当たり前だけど。何、温存眉村とかは。次の試合に向けて1点差だよ何点差もついてるんだったらいいかもしんないけどさ、1点差で温存はないだろう。こっち、いや、むっちゃん働く、マジで働くわ。これ超やだ、マジピンちゃんとかやりたくねえんだけど。すっげえ打たれそう。ミート上げられそうだね。よし、上げよう。ミート B、変化球っていける？ちなみに。あー無理か。これで俺が何番バッターになってるかだな。7番バッターに上がってるし、毎回毎回さ、初回でこうやってピンチを作る。2番、いきなり打たれたんだな、やっぱり。1番って誰？あ、ビクターじゃなかった、ビクター1番かなって思ったけど。いいね、友澤ナイスよ。今のちょっと危なかったよね。友澤じゃなかったら危険だった。カスってなったね。マキシマムとか言って何、ちょっとチャンスを作れない。行ってくるな、やっぱり。この後に控えているのはギブソンジュニア。え、そうだ、ギブソンジュニアとか。ギブソンジュニアの前に威圧感かよ。これ後ろのバッターにも影響するよね、威圧感って。アンダー製造機超やだ。広角打法。よし、 OK、 なんとか抑えた。ヒット0本じゃん。薬師寺形勢逆転、そうだよ、俺がなんとかしたんだよ。形勢逆転、そうだよ、俺がなんとかしたんだよ。ムービングファーストはボール。第3球を投げた。切れない。オッケーオッケーオッケー。いいね、薬師寺。流し打ち持ってたよね、薬師寺って。さあ、俺の出番だ。ミート B まで上げた。俺の実力を見ろ。なんかしょぼかったけど、しょぼかったけど点にはなった。ちょっと形勢逆転が発動してるから。パワー C あれば。強振打ちにしよう。あれ、俺ちょっと足も速い。なんで走力 D あんの。そういうもんだっけ、ピッチャーって。スプリットはボール。次は5球目。うん、どうだ。まあしょうがない、犠牲フライ。岡村くん、気分屋の岡村くん。ジェフリーズって超強い。なんだこいつ。7番バッターでこれ。何なんだ一体。しかし、オファイル。決める。危ね。
ッケー、ビクター。超ヘタ。ビクターもやつか持ってんのかよ。今日はここまで3打数1安打、3打数1安打か。投球これから4球目。いやー振らねえわ。第5球投げました。よし、オッケー。内角低めいっぱいに決まった。さて最後攻撃を、また形勢逆転。そうだよ、ちょアンドに変わってるし。掴んでこれで3。さあいよいよ最終回、先頭バッター4番からか。今日はここまで3打数1安打。一応4番さえ抑えればあとは5、6。見送ってストライク。5番って誰？追い込んでいます。投げました高め、ストレートは外れてボール。投げました、いかれてる。あ、ギブソンジュニア、ギブソンジュニアが5番なの？それもいかれてんな。投げた低め、外角ストライク、タイミング合いません。投げた、よし早い。ギブソンジュニア結構早い足。ランス、お前ここにもいるの？どこにでも現れんな、ランス。ランスってあれ、ランスロットって、ランスロットってついてたっけ？ランスだけだったっけ？どっちか忘れちゃった。いいね、なんか見事打ち取ってるわ。まあ1本持ってかれたのはしょうがないよ。この打線でよく抑えた。でルナちゃんがどんくらいくれるかだよ。デートを4回まで進める価値があるのか。ルナちゃんさよなら。40、うん、まあそうなるよね。まあ進められれば進めていこうっていう感じかな。そうすると今回はね、告白がそもそも遅かったからね。まあ1万か、まあ1万超えましたと。ただ今回ね、むっちゃんが結構働いてくれたからね、まあ、やっぱりむっちゃんの働き具合っていうのはかなり大きいと思いますね。なので、まあ、一応ピッチャーでもしやろうとすると、まあ、1万を目指して、まあ、そこからどこまで伸ばせるかというところですね。多分投手でやる場合は、この編成でいくと思います。まあ、あとはそのサクチャレが始まってまたねガチャが出てどうなのかっていうのはありますけれど、今のところピッチャーはこれでいきます。であと野手もね、結構編成悩んでてね、トシ君とかね、解放レベルがね少なくてね、結局ボーナスが解放5してると 10% つくんで、それは結構でかいんですよね。なのでまあちょっと野手も考えて、またやっていきたいと思います。今回はこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。